富士散歩。はい、じゃあ、次最後の4軒目に移動したいと思います、はい、いやーちょっとココナッツ潰しでした、はい、いや美味しかったですね楽しかったですね最後はね、うん、ちょっと老舗のタイ料理屋にで、まあなんかその地帯がなんか元三軒地と呼ばれてた、うん、なんか映画館とかいろいろあった元地域で、まあ今ちょっと変わっちゃったんですけど、うん、そうなんですね、はい、その一角になんかそのタイ料理屋があるという感じなので、じゃあずっとそうずっとね、池袋ではなんか有名な人気店なんですけど、うんうん、まあ今回このプリ散歩で抑えられたとプリ散歩ね、かわいいプリ散歩あ、ちょっとね面白い、ね、建物がなんかあります？通り道で、はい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 、なんでホタルの墓って見たことあります？ホタルの墓墓じゃないよ、ホタルの墓タロでいいかなと思って見たことあります、見たことあります。の、出てくるなんかサクマドロップスってあるじゃん、 あ、 ありますね、あれの会社がね、ちょっと近くに左手にね、うん、なんかサクマドロップスの看板が出てくるんですよ。へえ。あ、このね、建物なんですけど、はいはいはい、左手見るとサクマドロップスが、本当だ、あ、ここなんだ、そうそう、あ、池袋あったんだよねそう、おびただしい数のそうそう、サクマドロップスの会社が、ね、悲しくなっちゃうけどこれ、なんかね、びっくりして、明治からあるんですね、知らなかった、そうそう、豆知識ですね、豆知識で、うん、まさか池袋、しかも結構ひっそりとしてますね、そうそうそうお腹とか大丈夫ですか？いや、私結構ね、結構いけますね、あ、すごい、そうなんですよ、結構じゃ食べれる、そうですね、なんかもう食べるぞみたいな時はもうスイッチが入って食べますね。あ、僕は逆に小食なんですよ。あ、そう、こういう体験結構ね、こういう体験酒の方飲んでます。あ、いますよね、なんかね、お酒飲む人はね意外と食べないっていう、意外とね、いや食べるとき食べないっていうのさ食べれるときは食べるけど、食べれないときは食べれない、うん何なんだよ若い娘みたいなのコメントですけど言いますよね私も19ぐらいの時に言ってました食べれる時は食べれるけど食べない時は食べないここですね、4軒目になります。わー、来ましたね、ここですね、お、本当だ、タイじゃないですか、はい、最後の4軒目、プリックに到着しました。じゃあこれから中入りたいと思います。はい、じゃあ行きましょう、行きましょうあ、こんにちは、こんにちは、すいません、はい、ブリ散歩、4軒目は、プリックさんという、タイ料理のお店にやってきました、はい、どうですか、ここ3軒ぐらい回りまして、ね、ここおばあちゃん家の匂いがしてます、なんか優しいこう落ち着く匂いがするんですけど、なんですかね、ちょっと素晴らしい、なんか居心地がいい、居心地がいいですね、安心感がたまらないです、はい、まあせっかくなんでちょっとまず一杯飲みましょう、はい、あ、行きますか、おすすめありますか、僕おすすめはちょっとこの SPY っていうお酒をちょっと頼みたいな。あ、いいですね、はい、私もこれに SPY 行きますか、はい、これレッド、ホワイト、クラシック3つ、うん、3つありますね、うん、すいません、 SPY をレッドとホワイト1つずつお願いします。なんかね、ここはね、ソフトシェルのカレー炒めっていうのを、うん、私ね、ソフトシェル食べてみたかったんですよ。あ、あ、本当ですか、マジマジ、これやらせじゃなくてね本当にね、これ気になっているけど食べてないシリーズあるんで、あ、じゃあそれ中心に選びましょうか。そうですね、店内の内装も面白い、そうですね、装飾が、じゃあこれがね、あ、これねすごいんですよこれでもタイなんでしょうね、でしょうね、学院に入ってきた、この建物なんですかなんだろう、有名なのかな有名なんです、これ建物って何なんですか、お寺、あ、お寺さんがすごい立派な、なんか塔みたいな感じ、そうですね、立派ですね、船の大きさも半端ない、一番上が、はい、誰の骨、へー、はい、そうなんだ、これはなんかロケットみたいなねえ、立派だな、細かいっていう交互試合でやっております、うん
あれ SPY だ。ありがとうございます。ありがとうございます。お、氷が出てきました。氷です。はい、ありがとうございます。白が、うん、ホワイトね、こっちで、レッドがこっち。はい、1杯目は SPY、 呼び方これでやってるんですかね。スパイとも、これ SPY って持ってるのかな、合ってるんですかね。まあ、SPY というスパイです。あ、スパイですね、うん、スパイって書いてありました。僕が持ってるのはスパイホワイトで、三宅ちゃん持ってるのはレッドです。レッドで、じゃあ早速乾杯しましょうか。はい。あ、これはいいですね。いいですね。いいですね。じゃあ、はい、今日は4件お疲れ様です。お疲れ様でした。いただきます。あー、飲みやすい、美味しい。ぶどう、なんかちょっとカクテルっぽい感じもするけど、ちょっとなんか不思議な、あ、でもね、ワインを炭酸で割ったほのかに甘いカクテルですって書いてある。あ、へー、じゃあワインカクテルって感じですかね。うん、美味しい、飲みやすいです。これね、飲みやすいんですよ。あ、次料理注文しますね。メニュー、すいません。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、でもなんか全然知らないものがいっぱいある。まあ、カニのやつはまず頼みましょう。そうですね、カニ、カニとこれとか、すごい美味しそう。いや、これね、僕もさっき気があって、これ残りときます。これいきましょうか、うん、すいません。はい、カナームコロフを、はい、1つ、はい、で、ソフトシェルカレー炒めが1つ、はい、とりあえずそれで、はい、辛さを使いますか。普通結構辛いです。あ、どうします。私辛いの、辛いのは全然大丈夫です。あ、普通で、はい、お、美味しそう。これが何でしたっけ。これがケール、ケール、中国ケール、はい、食感って菜の花機械。はい、はい、こちらが一品目が、中国ケールと、豚肉の炒め物になります、はい、早速食べましょう、ね、これじゃあちょっとメニューで見て、気になった、そう、気になったので頼みました。早速、美味しそう。あ、いい匂いする。いい匂いが ね、めちゃめちゃいい匂いする。さっき炒めた時からね、匂いが、匂いがよく、うわー、やべえ、なんか豚肉これ揚げてんのかな。ね、なんかね、なんかこれなんですよ、とんかつっぽいっぽい感じですね。ね、じゃあ、いただきます。うん、うん、あ、うまい、うまい。これ豚揚げてんじゃないですか。うん、揚げてるっぽい、うん、おいしい、うまい。野菜が野菜がおいしいですね。ね、うん、で、辛さをね、結構普通にしてくださいって言ったんだけど、うん、辛めで美味しいですね。うん、美味しいですね。辛党にはちょうどいい。なんか酒が進む感じのもん。うん、これはね、お酒飲みたくなるやつ。ね、結構ね、喋るのにね、美味しいからね、あのね、どんどん口に入ってちょっと噛みますね。あ、それで新しい料理が。あ、うまいな。はい、お待たせしました。はい、はい、ソフトセルカレー。うわ、すごい、すごいね、これすごいっすね。すごいしか言ってないけど、もうなんか想像と違う、想像と違う、すごさがある。ソフトシェルのカレー炒めです。うん、ですって。ここでは、うん、こちらもメニューでは看板メニューになってる、そっちの、うん、料理になっております。う、うん、早速食べますか。食べますか。いや、これはね、これはなんかもう辛さがみなぎって、ね、赤いんですよ。赤いですね。でもこれね、ずっと食べてみたかったから、ソフトシェル。あ、来た来た来た。あ、これがカニです、ね、カニですか。これですね。あ、これですねとか言って、パプリカだった、うん、ちょっと待って。うわ、匂いがすごいな、これ。美味しそう。わお、うわ、美味しそう。すいません、いただきます。いただきます。はい、いただきます。うわ。これ普通になんかご飯と一緒に食べたいし、めっちゃ美味しいっす。何杯でもいけるっす。めっちゃ美味しいです。これうまいね。うん。うん。
語彙力がなくなってるんですけどマジでうまいっすこれ美味しい、本当に美味しいっすうまいっすね同じ話かでも本当に語彙力が語彙力がなくなる。ソフトシェルってこんな柔らかいんですね。ね。めちゃくちゃ柔らかいですよね。うん、本当本当にカニですかみたいな感じありますよね。そうそう。カニの印象がないですよ。柔らかい柔らかい。美味しい。うん。で、恒例のココナッツミルク入ってますね。あ、違う？ちょっとわかんないですね。違う？ごめんなさい。違うかもしれない。うん、ちょっとごめんなさい今。あまりにうまくて、ね、そうなの、私たち語彙力がなくなってるんで今美味しいのでいやこれご飯進むっすね。初めて食べましたけど、そっち、うん、自分も実は初めてで。え、あ、そうなんですか、うん、これ、うん、あ、そうなんだ。やっぱ、うん、ね、僕普段お店にとっては一人行くことが多いんで、うん、でもこうみんなで食べれる時じゃないとなかなか。そうですね、これはね、うんうんうん、確かに。これは嬉しいですね。うん、嬉しい。食べれてよかったです。初めて。あ、せっかくなんで、なんか告知がありました。あ、告知、はい、見てきますか。あの、これずっと2年、1年ぐらい前から撮り続けてるんですけど、あの和田正弘さんっていう、あ、デイサッカーの。そうです、そうです。この間のオンゴーイングって場所で、あ、やってましたね。ここでもやられてた作家さんですね、うん、そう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 、はい、作家さんがあの今映画を撮ってて、今年2021年公開に向けて今いろいろ調整したりとかそういうことをしているそうなんですけど、それがね感じました。Songs for My Son っていうあの映画なんですけど、はいはい、それにも出てます。役柄はどんな役柄？役柄はですね、10歳の子持ちです。シングルマザーです。マザー役で。マザーです。マザーやってます、はい。まあ、それあの公開日とかまだ決まってないんですけど、もしあのまた随時そこは更新していくと思いますので、はい、まあ、今年中交互期待ということでよろしくお願いします。お口ありがとうございます。ありがとうございます。お借りしました。いや、今日どうでした？いや、あの、いろいろ回りまして、うん、楽しかったです。ね、で本当ね、最近ね家にこもってたので、はいはい、またね、しかも異国の、はい、異国いうか日本じゃないこのお料理だったので、またね楽しくて、お店の人と喋るのとかもすごい面白かったし、なんか食べたことないものとかもいっぱい食べれたので、うんうん、めっちゃ楽しかったです。いや、ちょっと第1回目なんで、うん、ちょっとドキドキハラハラ、ね、どんなことやら、大丈夫かな、ちょっと、だったんですけど、はい、すごく楽しくできました。できましたね、ありがとうございます。またね、うん、プリ散歩これね続けてやっていきたいんですが、まずはやっぱりこれを続けるためには皆さん、ミディ YouTube チャンネルを登録していることが、ね、おすすめいたします、うん、また皆さんと会える機会がありましたら、ぜひこの画面の目の前、間違えた、画面越しでお会いしましょう。ソーシャルディスタンス。今日はありがとうございました。で、ウィディの YouTube チャンネルは、こちらから、登録できますので、ぜひ、これからもプリ散歩よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ゲストの、三宅りささんでした。今日はありがとうございました。ブリック池袋駅西口から徒歩10分、元産業地のあたりにある池袋のタイ料理屋さん、老舗のお店です。お店のおすすめソフトシェルクラブのカレー炒めはぜひ食べてみてください。チャンネル登録お願いします。